お兄ちゃんいる？そんなところ？なんかでもなんかいそう、雷魚とかいないかな？流れ落ちてくるところやから、うん、何が水の流れは常にあるってことは、でそこそこして田んぼからの流れて落ちる水やから、うん、結構砂地になってんのね、うん、だからこういう砂地のところには結構カメが潜ってたり、カメ？カメ、しかもスッポンが、あ、スッポンがお兄ちゃん、スッポン狙ってます。ちっこいスッポンが取れたら可愛いから。ああね、ちっこいやつで、ここ結構実績があるのよ。あ、あるんや、うん、実績ポイント。スッポンの子とか、うん、石亀の子のご遺体も見つけたことあるから。ご遺体？うん、あのアライグマに噛まれてた。 あ、そうなんや。噛み砕かれてる。実際被害あるんやね、うん、こんな石亀だ。残念。甲羅が噛み砕かれてた。あでもいることは間違いないよね。いや、いそう。入るかな。まあいたら入るかな。なかなかね。まあこれもなかなか。なかなか根気が。根気がいるし、偶然入るもの。カメが入ったらいいですけど、そんなにそんなにうまいことはいかないよっていう話ですね。ちょっと待って、お兄ちゃん、あ、どんこでかい、どんこでかい、でかい、やったちょっとこれぐらいサイズ入るとちょっとテンション上がる。ちょっと気持ちいい。どんこ入った。お兄ちゃんにはかなわんけど、どんこまた、そこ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 のやつ、え、またここ、ここでかいんじゃない、この辺いるよ、いるよ、まだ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 おると思うで、このね、まだまだいるよ。あ、トンボトンボ、その辺、あの、あれおるらしい、カメ、カメ、コガメおる可能性あるらしい。やりました、やりました、よっ。お兄ちゃんのには叶いませんが、まあまあサイズどんこ入りました。よっ。